チーズケーキ、ホットチーズケーキ、いつもあなたと二人で食べたい。チーズケーキ、そしてあなたが私のお気に入り。開幕な出来事、リアルすぎる鑑定。
自己紹介するキャンディークロスの青色担当高梨すずです。よろしくお願いします。ありがとうございます。ぶっ続けて5曲詰め詰めでやってまいりましたが、皆さんこの後もねたくさんまだまだ楽しんでいってください。以上、私たちキャンディークロスでした。ありがとうございました。